こんにちは。隙間のリリーです。目で読むためのハワイ語ミニ講座、よろしくお願いします。今日はハワイ語のおとあの違いについてお話ししたいと思います。どちらも日本語にするときは、とりあえず何々のと訳していい言葉なんですけれども、ハワイ語のおとあは厳密に使い分けがされていて、何々のと訳しただけではそのあたりが実は訳せなかったりする言葉なんですね。例えば、私のという意味のこう、かう、それぞれに含まれているこのおとあがこののと訳されるおとあにあたるんですけれども、ということは、こうというかかうというかで、私のと言っても意味が違っている。私のと訳しただけでは表現されない微妙な意味の違いがあるということになるんですけれども、そのあたり最後にご説明したいと思うんですが、まず「お」と「あ」がどんな風に使い分けられるのかを例を挙げて見てみたいと思います。ケキイオプア、ケキイアプア。おとあが違うだけなんですけれども、どんな風に意味が違ってくるか見てみますと、ケキイは例えば写真とか絵とか一般的にイメージと呼ばれるものをハワイ語でキイと言います。なので、おプアのところをプアのと訳すと、プアさんの写真なんですが、おが使われている方は、プアさんが写っている写真、その写真の中にプアさんが含まれている写真とか絵という意味になります。一方、ケキイアプア、あが使われている方は、プアさんが描いたとか、プアさんが撮った写真という意味になって、全然違ってくるんですね。もう一つ例を見てみますと、カレイオプア、カレイアプア。こちらもオーとアが違うだけなんですが、オを使っている方は、プアさんの身につけている例となります。そして、あが使われている方は、プアさんが作った例。身につけている例ではなくて、プアさんが作って、それを誰かにあげるとか渡すとか売るとか、そのものとプアさんとの関係が違ってるんですね。そのあたりがオとアの違いで表現されると。ざっくりオとアの違いを説明するとすれば、オは受動的、アは能動的。この例の方で言うと、プアさんが身につけていると。体の一部分としてその例が意識されているということなんですね。体のパーツっていうのは人が取ったり外したりということができない。自分の意思では持つとか持たないとかっていうことを選べない。そういうものは「お」が使われる。で、「あ」が使われる方はそのものに対して、能動的に関わる。この例の例で言うと、例を作るという能動的な関わり方をしているというところが「あ」で表現されています。この写真の例で言うと、プアさんが写っているというのは受動的な関係で、プアさんが写真を撮るという能動的な関わり方をしている場合は「あ」が使われると。そういう使い分けがあります。最後に「こう」と「かう」の使い分けを見てみたいと思います。こうアロハ、かうアロハ。どちらも私のアロハと訳してしまうと意味がぼんやりしていて、この両者の違いがわからないんですけれども、そのあたりを区別して訳すとすれば、こうアロハは私のアロハ、私のアロハの気持ちと、そんな意味になるんですけれど、かうアロハの方は私が愛している対象、私の思いを向けている対象ということになるので、私の恋人だったりするんですね。こんな風にこう、私のと訳しただけではわからない、私のと訳しただけでは表現されないところがおとあのところに含まれている。そのあたりが分かってくると、命令を解釈する時にもかなり助けになると思うので、
おの所有形が使われているか、あの所有形が使われているかは必ず意識するようにしていただくといいのではないかなと思います。メディアムためのハワイ語ミニ講座終わります。